さくらさん、もう戻ってこれそいや、今ね、1キルした。う？いや、ありますね。貼ってくださいよ、リン。逆に。私は見てるから。え1週どうしよ間ぐらい前かさ、う。うんうん。誰がいたこっち割れ、これ割れてるのか。ウーさんがなんか、いたのは覚えてる。ウーさんサークルだったの。あれかそうそううんうん。言われて、一瞬だけ払わなったから、そのあ間に登録した。申し訳ね。いや、絶望的な状態ですね。これ、上上がって車があることを祈ろうじゃないか。ミリベじゃないか、これしかも。マジかよ。死ん死んだんじゃ戻ろうか。戻りますか？戻りましょう、戻りましょう。で、これで4人きっちりできるでしょ。え死んだ。運ピーに負けた。じゃあ戻る。じゃあ戻るよ。まあ、それやりましょう、ささっと。せっかく4人いるんでね。そして放送見ようかな。探そう。あれじゃこれ違うあ、違う。ごめん、間違えてニコ生でしょ？ あ ?PUBG でやってんだら。YouTube ですよ。あ、YouTube なんだ。た。違うとこ見てた。で、リンクは貼ってないと。貼ってくれればいいのに。マシさん貼ってよ。見たいじゃん。いや、俺知らないっすよ。PUBG。ライブしてるやつ、どれか当たるだろう。電子レンジ君と言いますけど。暇人。じゃあ、ちなみにタイトルだけ教えてあげようか。あ、そうですね。タイトルそのまま言ってくれれば、貼っつけますんで、ペタンって。ドンカス取れない子が頑張る。パート22。OK。パート22。パート22。俺、YouTube の使い方わからんからな。そう、これ、検索の仕方がおかしいんだよな。そう。これがね、あるから、PUBG でしてこないんだよね。ここはね、ライブのやつって検索どうやってするんですか？普通に YouTube で検索するしかなくて、検索したところに。いや、なんかもう一個あったんすよね。ライブ配信してるやつ用のサイトが。ゲーミングチューブとかもある。YouTube のゲーム用、ゲーム系いろいろで見て、一番いいなと思ったのは、Twitch だね。これはね、わかんないよ。Twitch 一番難しいですからね。まずコメント来ないですからね。へえ。 Twitch に関しては、放送しても URL が一緒。それいいね。すこごいのまま楽じゃん。 YouTube でさ、ただ全部変わるじゃん、URL が。そう、変わる。結構めんどくさいんだよ。めんどくさいよ。あれさ。
見つかんない。あこっちゃこちゃください。こちゃこちゃ。URL こちゃ。登録しましょう、これで。あざーす。やったー。やった、見れる。あざす、あざす。あざす、あざす。いや、この記念に登録させていただきます。ねえ、これでやってって増やしていけばいいんじゃない？すごいじゃん。で、登録して、ログインしてちゃった。ということで、あれなんだこれ、普通にログイン状態になってるはずだけど、なんでこれ。一応ね、一コメぐらい入れときますよ。ポロッと。で、音はミュートにしとけばいいかな。誰か来てくれてるやん。ナイファイって。いきますか。取ってくれるいいよ。オッケー。そう、PUBG でやるにはちょっとスペックが足りないんだよな。残念ながら。今の回数を見ると FF14 がギリギリなんだよね。F14 できれば良くないですか？PUBG だと、画面使ってるモニターが違うんですよ。出してる映像が。ああ、FF はフル HD で出してて、PUBG は、21対9の35インチでやってるんで。じゃあ、もしよかったら、あっちゃんさ、俺動画2個上げてるんで、よかったら見てください。登録素晴らしいしますよ。程度に。いや、登録はまあお任せします。いやいや、やっときますよ、もちろん。YouTube はまだ活動してないんで、自分は Twitch ミニなんで。でもね、すごい上手だからいいなーって思う。これずっといえいえやってれば継続は力なりでついてくると思うけどな。もし、じゃあとりあえ、ずたまにしかやんねえからな。チャンネル登録は別にしなくていいんで。もうしましたよ。動画だけ見てくれれば、さくらさめっちゃキルってる。ん。いやいやいや、そんなことないですよ。生放送すると勝手にあれ残るの動画。残りますよ。アーカイブですよね。残さないようにもできますけど。ニコ生？いや、YouTube です。 YouTube。うん。ちなみになんか限定とかじゃなくて右下にしたからね。落ちまーす。よっ。申し訳ないです。俺のせいですね。両カットしてる。ディスコードの音しか聞こえない。風の音うるさいから。そうか、ピックアップだね。右からワンパ。お、自分倉庫行きます。はーい。ピックアップありますよ。1台。それでも乗っていかなきゃダメですよね。その手前ガソそうスタにあるな。ですね。あ、ガソスタにもありますね。ガソスタにあるな。おーい。これじゃあこれ乗る乗る。パラシュートが下手なんですよ。大丈夫です。俺も下手なんで。パラシュート。ゆっくり降りるか。なんかしてできないから。これまだ斜め向
ムーブが良かったかも。だったら。これなんかさらにワクワクかなくなったかな。ありがとうございます。さあ、アンチはどうかな。よいしょっと。あー、まあまあまあ、こんなもんかなっていう。どこで降りたい？そこでいいよ。セキュー。適当に漁る。ここに一度港ある。オッケー。普通にこう YouTube 見てるだけでだとパソコンが一瞬止まったからね。それやる。見るなって。何駅足りてる？無線で測った時すげえかかったのにな。単純にあれだよな、サーバーとのピンクかな。32なんだけどな、これ。ケロスしてないんだけど。白くだ。これ痛いですかも。ちなみに2個しか動画上げてないんですけど、そうですね、なんか2個しかなかったですね。はい、2個しか上げてないんですけど、その2個とも、うんまあ、1週間、まあ1週間もかかってないかな。いや、車でひかれました、自分の。ああ、びっくりした。4日ぐらいかな。1週間は盛りすぎだけど、4日ぐらいで撮ったんで、2個。楽しみにしますね、じゃあ。はい。あ、ちなみに、SR が好きだったらおすすめはしないですね。SR ないんで。ああ、まあでも、キルしてるんですよね、多分ね。おそらく。AR です。バチバチバチ。主にいやいや、いや、なんか、いいじゃないです SR か。ばっか上げてると、ね、うん誰でもできるじゃないかってなるんで。いやいや、個性ですよね、それも。うまい人は言うんすよ。AR 上げろって。お前がやれって言ってやってくださいよ。だけど、SR だったら、あれじゃないですか。ワンショットすれば、それが、ね、動画に録画しとけば。まあ、SR のが花形っちゃ花形ですけど。そう苦手っすからね。自分は SR と DMR しか使わずにやってないんで。いや、全然 OK ですよ。1作目は、全部マルチキルです。一人で。キルできるのはよしですよ。キルできない子なんで自分。どういやいやいやしたらいいですかっていう。まあ、練習しろっちゅう話なんだけど。
ネタだったら負けてないと思いますよ。ほんと、仲間を普通に撃ち殺しますからね。ねえ、花火さんね。ほんと、最初ひどかったなと思って。撃ち殺すつもりはないんだけど、マジで。はははは。シュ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  M4 欲しいな。M4 ないかな。でもなんか止まるな、止まるな。危険性は困る。ちっちゃいな。ボリューム絞ってないんだけどな。ディスコードの方の音かな。聴力落ちてるか、これ。SLRBK。日本プレイスペース。どうしたらいい？いや、いいっすよ、使ってくださいよ。バッチ。やっちまってください。やっちまってください。あとタクストと SR コンペだけかな。お、ってことは手に入れたんですか？はい。あっち来るから、もう走っとくか。じゃあ、全然バック2見なかったな、これ。まあまあひどいな。アンチ出ますよ。はーい。入ってこう。先に。じゃあ、そのミラードもらいます。もうどこまで行くかですか？チュマッセは多分いるな。うるさいから、またボリュームカットしたら。撃たれてない方が多分恐怖心がないからね。さっきすげえ火が吹いてたけど、恐怖心に駆られながら走ってたから。ああ、撃たれてるな。まずどこ行きますか？そうなんですよね。それなんですよね。ロス仲まだ今いると思いますよ。いますよね。多分ね、音聞いてないですけど、カットしてもらえ受けてますよ。来てる。やだ。この辺行っちゃいますか、とりあえず。すぐ来ちゃうんだよな。そうだな、しますよ。苦手やわ。一緒や。結構多すぎて。払うって電子でバカになっちゃう。現実世界だと。見えない
間違えた。大丈夫かな。頑張るんだ。ないね。これ、帰れる。漁られてないっぽいですね。ちょっとの間なら漁られるかも。多分ですけどね。一応こっち側全く開いてなかったんで、多分潜んでないのかな。まあいいか。あ、来た。そうそうここにタクティカル置いときますね。ここ。ありがとうございます。4番ありますよ、ここに。あとは SR コンペだけっすね。AR コンペでもいいですけど。 1階に SLR がある。でもいらない。おい。あとはドリンクが全然ないんで、ドリンクが余れば。ドリンクはね、それまだそんにない。1、3しかないっていう。拾っちゃっていいっすよ。どうぞ。いいやろよ、ここ。そこ SLR。いいよね。あと24秒。やばいっす、これ。次どこ行くこれ。これあ M4 ありますよ。あと5ミリ。欲しい方。大丈夫です。ちょっと時間ないからいいか。これじゃないの？アンチが来ます。行きます。とりあえず、君ぐらいでいいですか？なんかいいとこあればいいけど。いや、違ってくださいよ。お、嘘でしょ。んだ。やばけ。お、いけるか。頑張れ頑張れ。おー、いけるいける。頑張れ頑張れ。よし。あざっす。神っすね。ナイス。で、アンチで入って、マジでさ、横転しやすくなったわ、この車。これはちょっといっぱいある。だってすげえひっくり返る。問題で。わかんないし、これちょっと。めんどくせえ。バイクにしろ。振り返った。スーツ滑りすぎでさ、イラッとするからさ。こう。いや、これは危険な車はない。
撃たれた。かな、そこ。撃たれた。あー、もう煙吹いてる。いるな、多分。まあまあ。次いる？そうな気がする。煙吹いてるんだけど、目の前で。車が。ほら。なんかあーちゃんの声めちゃくちゃ声なんだけど。そう。止まるわ。行くね。突っ込みまーす。ここ行きましょうか。こっち行く？オッケはい。真ん中、早めに行った方がいいかと。いるかもしれないけど。ー。オッケー。いたらファイトかな。撃たれた、後ろから撃たれた。山植えるよ。山肌にいる。 40とピックアップのあたり歩いてる。2人ぐらい。 40方向ね、40方向。クリアしてないからわかんない。あれか。 40方向だよ。2人ね。いた。撃ってきた。あ、そっちにもいるの。行ったわ。はい。6スコあるんだろう。ここ余ってる。あれか、見えた。あいついったー。みんな一緒のとこに固まるのはいいっすけど、周り見ないと敵来てるかわかんないっすよ。うん。40、40ですから。こっち車止まってたんで、こっちも気をつけてください。で、ワンチャンおーい。ぐるっと回ってこっち来るかもしれないんで。そら、あれ、あーちゃん撃たれてたよね。うん。それどっから撃たれたのそれ。40？ ちょっとスモーク投げようか。あそこに。スコープ。いるんだよね、多う分。ん、うん、こっち側やり合ってるよ。撃っちゃった方がいい。車来てるよ、車。はそれ上だよね。ああ、なるほど。音がやばい音してんだけど。ここね。君たち悪いね、しかもなんか。どこで撃ってんのか知らんけど。打ち合って。うん。ああ、見えた見えた。あいつあとラストね、あと1点。はい。うわー、そっちずれた。カバーだな、これ。
俺らアンチ近いんで、とりあえずこっちシカとして、こっち3番ピンシカとして、こっちが片付けましょう。ケツはい。はい。流れてくるんで絶対。スペース散歩してるな。この辺に張り付いてやつか。スペース。おうまお、やばいんだけど、あいつ、音が。さっきから。なんか FPS レンズババババうん。こんな音する？バ安い。うん。車来てますよ。クリア。はーい。あれか。下ってきたらどこ行ったんだ、あいつは。あ、もうここ行ったわ。200で道路走ってる。バイクあるんすかね俺ら。バイクは一番倉庫の外にありますね。バイク持ってきとった方がいいっすね。ありゃ。ここの間入る。なんかすげえ飛んでるよ。おいたわ、山。無理かな。ここの3番ピン。マジか、そんなとこに。これきついな。まあ、バイクあるんで、2人でアンチに入って、1人は隠密行動ですかね。じゃあめんどくせえな。60。左いますよ、はい左。いぶきさん。左の山。ここら辺っすね、ここら辺。青ピン刺しますね。気をつけてください。3番ピンのシャツ。ここ24なんで。届かねえんだけど。あと50秒。あ、こっち来るかも。こっち来る、多分あれ。いや、あれ回るでしょ。あるかな。こっち来てもいいことないもん。来てるか。来ちゃった。ちゃんと走っちゃうよ。オッケー。青ピンのあたり。そうだ。これで、いけー。多分、いるならここら辺にいると思いますよ。いてえな、まあやばい。無理だ。無理。ひー。せめて物資だけでもせめて。
の前の小屋のところのね、あ、あそこにいるんだ。日本癖隠れの術で。あの小屋いるんだ。あートタンの裏にいるな。厳しいね、あれ。これいないいいよ、これいるいる。あいつら絶望的だな。うーん。やべえ、ずっとマイクをオフにしたまま喋ってたわ。え、左にももっと左にもいるね。多分スモークが死んだんじゃないですか、ワンチャン。あの木にいるくないですか、茶色の。あれ、気のせい。あ、いた。ういる色の正面に。わー、やばいな。あれあいつらもしかして三人3人。 3人。 3人かな、フルパかな、探してるってことは。残り4人だから。 3人ですよ。なんか左の方、さっきああ、これパーティーー。っすね。多分フルパーティーじゃないですか。いやー、これは3ない。です。ナイスファイト。あー、2位だからナイスファイト。フルパ。フルパだよ。ね。あと一人どこ行ったんですかね。ん右側の方行ってたんですかね。右側かな。左下はからなんか降りたね。ポスポス行ってたような気がするんだあれ下降りたのがぐるっと回ってきてまた戻ってきたんじゃないですか。上ない。いやいや、俺が抜かれたのがまず。さあ、車線管理してなかった。ー、どうもいです、どうもいです。しゃあない。そもそもAR をくださいっていうね。どこ行きますか。行っちゃいましょう。どうぞ。じゃあ、マッシュさん、落としますよ、これ。ディスコード順番に行きましょう、これ。上から順に。一周してくだださい。からアーチャーさんですよ。ちょっと、あ、さっき落としましたよ。さっああ、き、そういうこと砂漠で。うん。まあ、生存ができそうなこれ感じで。ここしかさせないんですよ。どこですかどこしましたブーキャン。じゃあそこ行きますかいいっすよ。南では。い。はい。気分でハーチン、パイナ。かな。 OK です。ブーキャとパラリザだったら俺、ブーキャの方が戦いやすいんですよ。もう降りた方がいいかなわかんないけど。ちょっと早く降りた方がいいっていうのは聞いてるから。早すぎたかこれ。どうだから。いや、ちょうどいいっすね。南なんでどうせ俺ら。敵見ない。見てもわかんないから。 5人ぐらいいるのね。 1、2、 5パーティーぐらいいる3、4。そうああ、だよねめっちゃいるもっ。といるかな。そういっぱいいるのは分かる。南取られてる。早いなこいつ超降りてる。早いねやなんでそんなみんなつがおる。早いのやばくないこの人たち。しかも2人早いんだけど。やばい。取られるかも。そこでかいとこ。取れない。そこ。無理だね、これは。うわいや、武器なかった。なんかいい。武器ね。あまたんかいよ。
たよ。嘘、うんマジで。いやー、こんだけ熱戦なの厳しいな。あいつか。最悪クソエンかな。頭食らったら死ぬんだよな。下いますね。うまい。ナイス。電車でボイス喋ってるこの人、この二人。来た。なんかでもいっぱい落ちすぎてすげえ PC 重たかったな。うん、重たかった。あれはすごかった。やべ、ジャンプしてしまった。二人いるのか。うわ、左から出てきたうまいねーこれ。あと後ろにもいるか。ね。やってもうた。いやでもめちゃくちゃうまいっすね。バチバチじゃないですか。いやいやー、16取れたのは良かったけど、取られるぐらいだったら。なぜ16。超打ちづれ。あと一発だっ入ったらた。何もなかった。で、キル持ってかれたしさ。ふざけんなよ、お前さ。頑張って。じゃあ、当てたのにさ。持ってくんじゃねえよ、おめえ。つって。フラグ2個取ってばよかった。マジで。さっきのホイってあ投げれましたね。そう、木のとこにいると思ったんですよ。おらんかった。相手が早かった。その時、しかもちょうど銃声鳴ってたんで、あ、ちょっと聞こえなかったんですよね。やばいです、やばいです。じゃあ、桜さん決めちゃってください。いいいよ。いですよ。島か。いいじゃないですか。島より佐野くんのさっきのとが好きですかころが好き。あ、佐野くんでどっか降りろって言われてたの忘れてたわ。 P じゃないか。P ですよ。 B ミッションリストに見れますよ。パラ
ダイスリゾート。ああ、パラリソス。嫌だ。ここも激戦区ですね。嫌だ。降りたくない。じゃあ、納屋行こうかな、納屋。オッケー。けど、まだマシっすよ。TPP は少ないんで、来るのが。頑張ろう頑張ろう。まあ来るだろうね、ここも。なんだかんだと。いやけどなんだと距離あるから来ないんじゃないですか。ワンパーぐらいじゃないですか。うん、ワンパぐらいか。多ければ2パかな。多分ねこの辺でね、車取ってね。そう、わーってみんな流れてくるから。直で行こうかな。飛んでるねこっちの道車あるかな。桜さん、どう二人の相手。いや、直で飛ぶとあれかな。あ、バギーある。バギー取ってくか。ガソスタにあるんで。あ、あいつ早いかも。前に一人いるよ。あ、ダメだ。多分取られるな。いやだっ、ちゃ取られるな。大丈夫か。ここにね、船が。大丈夫車行きましたよ。オッケー。迎え行った方がいい？じゃあ、道に立ち上げてるから気をつけてね。2台行ってるな、先行で。1人乗っけられる。あ、でもなんか漁ってんのかな？自分行きましょうか。はいはい。お、依存ですね。ビゾンスコ。どこら辺いないですか、真冬さん。見てないですか、どこら辺に入ったとか。多分手前いそうな気がするけどな。あれ、真冬さんわしのとこにいる。ミュートしてるかもしれないな、もしかしたら。してない。無理まずい。左に下げた方がいいですね。左、こっち側。ちょっとここでで俺そこで降りる。るん。あ、はいいいっすよ、いいっすよ、ここでいいっすよ。ここに車が止まって2人いて、もう2台、こっちの方飛んでった。ああ、結構あれだな。はい。迎え来たコンタクトよ。がある。 Thank you。ほい。あ、いや、中心だね。さっき中入ってもらっていいっすよ、なんやの。うん。湖から回って、GP のリロードどうにかしてほしい、マジで。遅すぎ。多分、3番ピンあたりだったら少ないですよ。こっち側に固まってると思うんで。了解。で、4番ピンのレオパレスも危ないです。来そうだよね。あそこ人気なんで絶対いると思う。とりあえずそっち側の。一応こっち側にしましょう。ほい。音するから、ちょっとビビっちゃいましたよ。レオパレス、フリーもしかして。そんなことありますかね。
いやーけどドア開いてないんだよね。いないと思うよ。多分。ここに、多分この辺に2人で。行くか、俺が。先に、武器いいんで。めっちゃ欲しい。メット俺んとこありますよ。ここ2個ある、ミヘル。いただきに行く。ベランダっすね。階段上がってすぐ。ベランダっす。いる。いる。どっちがも空いてるもんな。俺の隣入った、俺の隣。オッケー。チコか。あ、いる。もう一人来た。自分の目の前いるわ。塀のとこに。外からいますわ。まあ、下と自分の間にいる一人。あ、いた。売れねえな。家入ったな、これ多分。自分の前の家に入った。入ったかな。入った。違う。今ね、この辺にいる。本当に、赤ピンこの辺にいる。うん。家のやつは出たよ、あーちゃん。あー、うん。詰めれるんかな、前に。音鳴っちゃうよね、多分。いや詰めないと、1対2になるよ。で、3っすね。こっち側にもいるんで。音鳴っちゃうんだよ、これ。横取ってくれればいいっすよ、横。こっち側取ってくれれば。で、どこに敵がいるか把握してくれれば。言ってもらえれば。ダウン。お、ナイス。塀のところ。塀はここ塀 ?2 番ピンそこ。ここ2番ピン。間のとこ降りたよ、1人。詰めん方がいいんじゃないこれ。大丈夫？あ、まずい。自分の方来た。どこらへん塀の外。150。そっちカバー、いぶきさんお願いします。これ死んだら見せていいんで。角っこにいる。角っこに。 150。それ。それいて、痛いんだけど。逃げた。殺しとくね。もう回復がないんだよな、これ。痛えな。はい。一発当て。それだ。ナイス。この中に1人。まだ。オッケー。この周り。危ね。売れないんだよね。俺が最初入ってたところの隣の家う。うんん。そう。オッケー。そこロックしててくれればいいよ。とりあえず弾行。ごめん。あー、ナイスごめん。ダメだった。
見てくれると思ってた。あ、いて、カード。まずい、死んだかも。部屋入ってきて、部屋。入れるかな。いやー、無理じゃないかな、それは。僕んとこに包帯とドリンクあるから。中入って、もっと中。はいはい痛かったよ。打たれ的にはこっちかな。いた。のかなんかあれさ、ここらあそこにいるわ。辺走ってるトタンみたいな。いた。らね。この辺にいる。もうすぐ4番ピン1人。一人だよね。角キルだったのこいつ。違ういや、ダウン。ダウンダウンだったから。ラス1。ああ、じゃあこいつだけか。変な病院みたいなのが入ったかな。いなくなった。見失ったぞ、どこだあいつ。いた。こっちいるわ。木浦。ここら辺の木かな。死亡。あ当たらんかった。ここにいるだろう。木の裏。目の真正面俺の。終わり。ダメだ。ナイスでーす。あ、いや。当たらないな。クロスボウ狙ってみたけど。いや、みんなうますぎでしょ。透明をのうのうと生きてしまった。やで。ここ、あれありますよ。コンペとかいろいろ。ありがとうございます。じゃあ、買ったでも。いやー、食えなかったな。いやー、敵がうますぎですよ。めっちゃ当ててくるもんな。やばすぎでしょっていうぐらい。まあ、そんなもんっすよ。いるかな。ベストとかしちゃったからないか。ベースありますよ、俺んとこ。やったー、ありがとうございます。 4倍も。ちょっと削れてますけど。 OK です。いきます。この子や。おい、こいつ、クラマどこにやったんだろ動かしなければ、ここにダッチだう。から。はい。あー、2番側の方に。あー、オマンションッケー。側とかね。回復、あさったら、来ます。物資はい十分だったら教えてもらえれば。物資か。回復が1しかねえからな。俺も回復少ないですね。結局モコンレオパルスいかんかったのかな。俺が入ってきたタイミングに来ましたね。僕のレオパルスいけてないような気がします。そうっすね。もう一つのチームがうんはいどう動いてるかもわからん。もう一つの、あ、2チームいるんですか？うん。ああ、じゃあこれ以上いけないな。前に。お、怖いんで。ハーフグリップ欲しいな。探します。いえ。バーティカルと交換できますよ。今ね、リゾンとね、AK なんですよ。そんなに使いたい銃というわけでもないんですけど、この AK が。何が使いたいんですか？ビゾン。これはまあ保険で
完全にいや SR に変えようか。何の武器が使いたいのかなと。やっぱカーじゃないですかね。当たんないですけど。あ、さっきのやつ持ってましたよ。俺拾ってないんだよ。木裏のやつ。あ、俺いらないんでさ。 4番ピンところもらってこいよじゃないか。もらう。よし。僕、ビゾンやったぜ大好き。そう、運営さんビゾン僕大好きだから全マップにビゾンください。ね、おお、全然いいですよ。欲しいね。ほんとね、全マップにビゾン欲しい。う砂漠とかないとかマジパーって言ったから雪マップくらい全マップに落ちててほしい、こんないらねえよビゾンっすかっていうくらい落ちててほしいビゾン。好そんな好きなんですか？き、あの子打ちやすい。ああ、まあブレないですからね。弾も53結構ありますしね。 53発もん。入る。そうそうそう。もああ、6倍あるけどいらないですか？もらっちゃってもいいですか？ SLR がある。ここあります。 N4 目の前。SLR でもいいな。 N4 目の前にあるよ。M4 は使いません。使わないんだ。 AR があんま好きじゃないんですよ。ベクター。ブレちゃうから。ベクター。ベクター好きな人多いよね、やっぱ。ベクター今最強ですからね。やだ。 SMG やだ、ビゾンがいい。どっちも移住ビゾですよ。ンはね、弾数で押せるから。僕中距離ベクターは中距離が結構嫌な感じになるけど、いやー、ビゾンぐらいからなんか、中距離いける。頑張れば。あ、あれできるくね？やっぱいたあっ。ちに行ったのか。もしかえっとねしたらもうないかもしれない。ここ。ワンパ、バイク、上ず。あ、田んぼの方にいるんですか？うん。あ、もうそっちまで行っちゃったんだ、あさって。ドリンクがある。もう一本ドリンクがある。もう一本ドリンクがあるめっちゃあるじゃん。。やばい、自販機じゃん、ここ。自販やっば機。飲んで飲んで。いますよ、もちろん。えヒューマン。のうのうと生きてしまったゆえに、すいませんな。いいんだよ。いっぱい、とんかつを食べさせてくれれば。後ろでプープ言ってるけど、N 方向で車。うん、N 方向で車がいるんだけど、どこらへんすか？わからん。こ山の。田んぼ置いてったな。う怖いからんここ置いとこう。これ何も撃たれないから来ちゃうかなみたいなのっても嫌だし。 4ピン方面かな。怖い怖い。怖い怖い。大まかな位置しかわかんないから。動いたな、あいつら。1、2、3、3人。 3人もいるんですか？アンチずれたから車探さないといけない。やっぱりさ、あのマンションのやつ取りに行くしかないか。マンション方面まで。それか車庫見るか。左側結構撃ってるな。どうしてもあ2ピンの方。ばったり出くわすやつじゃね。なんかすごいカクカクする。やっぱダメだな。ヒュー。ちょっと一回 YouTube 落としてみるか。落としたらちょっとあれかね。体育足りるのか。車の音聞こえたわ。田んぼ走ってた。おーい。4K ガスのウィンドウでこれはきついらしい。中に止めたんですかこれ？中。もう階段登ると見あるわ、ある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 。はい、OK です。さあ、問題はどこへ行くか。なんかここはいそうですよね、なんかね。
敵いたら教えてくださいね。ここ2人で防衛がきついと思うんで。おーい。いや、もう真ん中行けないですね、俺ら。2人なんで。端っすはじはじムーブですね。はい。行くならここから先。ああ、なんか腹打った音もなんか結構するようになりましたね。腹打ったっていうか多分、足が動いたっていうか、いるな、ここ。音だと思う。難しいですね、でもそうすると。そこの下ですかね、じゃあ。上はいそうだけど、どうなんだろうか。TPP でここら辺見ててもらっていいですか？はい、この辺ですね。うわー、目の前にさ、落としちゃって、あなたたち。デストラップだな。リポブカもいるんだね。3品の方見てた方がいいんじゃない？3品の方が気になるんじゃないの？多分。まあでもこっちに来ることはないんじゃないかな。削れたどっち。かという。うわ、一番超嫌なとこだな。マジで何にもないじゃん、ここ。きついねギリギリまで待ちます。でも、あギリまで待ちたいですね。減るの人数減らしたいですね。この間、ドンカップにしたら最初はここだった。なんでこんなとこになっちゃったんだろう。俺乗せて、俺、後ろに乗るんで、あの上座あるじゃないですか、85の。はいはいはい。あれ乗りたいんで、あそこまで送ってもらっていいですか？で、ここにまた戻るんで。 OK です。了解です。二大体制。もう撃たれた場合、速攻、俺置いて逃げていいんで。いはい。ほい。いっすよ。上覗いてこないってことは上いないのかな。行きましょう。さっきはい3番ピンクリアしましょう。はい。その辺に物資をと、前方に物資が出たんで、物資を取りに行ったんじゃないですかね。おそらく。ここまでゆっくりゆっくり行きましょう。はい。あ、下いるわ。飛んでしまえ。ほらどうぞ。抜かれたわ。危ね。スモーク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 ダウンスモーク。してるから俺抜かれてる。抜かあ、れてるから。中入ったよ、部屋の。あー、痛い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 。出てくるよ。右右右。起こしていいよ、起こしていいよ。あー、まずいかも。いける、頑張れ。
さっき詰めよう。さっきこいつ殺そう。外いる。あ、詰めたな。回復しなくていいの。やばい。うわ、間に合わんかった嘘もう無理だ。ダメ的なやつ。うん。ー。ダメ的なやつです。車乗っていかないと無理だ。こいや、俺無理なんで見せてください、見せてください、見せてください。俺は。車家の中いますよ乗っていかないと。そう。いるのにこれ無理だよね。いや、いけるいけるいける。一人しかいないんで。車乗っていくしかない。とりあえずアンチ車あるから大丈丈夫。車あるから大丈夫。一人殺せばいける。楽しここね。焦らずゆっくりやれば大丈夫。回復があるかどうかだけど。ってくれんかな。打ち合いたくないんだったら、スモーク焚いて車に乗るしかない。家の方向にスモーク焚いて。あー、なるほど。いや、左の、まあそっちでもいい。ここにいるんで、3番ピンに。回復しないとまずい。いや、これ無理じゃない真後ろに車乗ってっちゃえば。真後ろ。このやつそれ。これ。耐久な、ガソリンもない、ガソリンもない。あ、ないんかガソリン。行こう。もう行くしかない。行くべ。行けー。走ってるかな。夫。いやー、あいつも今車乗った。おやばすぎでしょ。こいつもなんで撃ってくるかな君たち。こいつも撃ちすぎ撃ちすぎ。できるな。右の岩いるからね。あー、パンチだ。パンチだ。お前。いや、これきついわ。いや、もうさっさと見捨てて、車でダッチャで逃げるぐらいじゃないと無理かな、今の。いやー、ねえ、これ厳しいね、今は。あいつよくかわしたな。車で引いてやろうと思ったのに。でも、なんとかあいつ倒れてたんだよな。引けたのかな。違う。多分引けたと思いますよ。わかんないけど。引いてない、引いてない、引いてない。自分側の方からなんか撃たれてたからそいつにやられたのか。うん。まあ俺が激浪にしたんで。一発当てれば多分死んでますよ、あいつ。おって思いながら、なんかラッキーって思いながら。これ、あーちゃんキル入ったそれ。うん、入った。ああ、じゃあ他のやつが倒した。ダウン取ったんだ。多分そういうことか。味方のやつがダウン取ったの殺してもキル入らないから、キルパックってこと。なるほど。そんな花火さんが落とす。パラリゾに行きたいっていうなんか話だったんで。あ、ありがたい。さパラあ、どの辺りリゾのとこおりますか？南？安定のこっち側。じゃあ、こう行けばいい？武器ガチャっすよ、南。あ、武器ガチャなんだ。南武器ガチャっすね。南人気なんで。南と本館は。言うてどこもいる気がする。そうっすか、こっち側とかこっち側とか少ないっすよ。じゃあそっち行ってみる。ここに、こっちに密集してますよ。いや、ここ行きましょう。いや、なんかね、そっちいないって戦闘民族いう割にはもっと飛びよすごいいるわかんないから飛ぶ。どこにでもいるけど、少ないならこっち側が少ないってこと。どこにでもいますよけど。いるけど少ないってこなんか少ない感じがしなかったから、降りた時。スワインじゃないかな。まあまあ、速そうな気がするが。そう。人少な。おお。と。芋っぽい色は、芋っぽ。ここね。うん。
そこにいたから、とりあえずグレ投げてこっち来んなよって言っといた。こっち回るしかない感じかな。どうかなんもね。 7ミリ補給。頭が欲しいんだがな。この庭園やっぱ行くしかないよね。はおお。上か。上だね、上。それ起こせないな。無理だ。上。ピン多くてみんなの位置がわからんかった。花壇の上。ここね。あ、みんなそっち行ってたのか。いや、俺は近くにいましたよ。そんな下がってるあいるわからんかった。いい側から来てる。うわ上や、上映ってた。いいですか？あ、まずい。右、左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 。俺そっちまで行くわ。はい。あ、まずい。2番さんがカバーしないと俺ら無理だね。屋根上、4番ピン。ここ車線切れてるから大丈夫。マッツ。だよね。上。あ、屋根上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 。いた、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 いた。あああ、いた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 。ー。いやね、飛び降りるよ。飛び降りた。ああ、マジか。強すぎ。いや、これは無理だな。こんだけ接戦しちゃうと。接戦というか、ここまでの打ち合いをしないからね。いや打ち合い慣れてかないとね。じゃあはシナンボスよ。うん。ー、しかも AR あれ、今の達成できなかったでしょ。だよね。うん。キルしないといけないんですか？うん。3分以上生きないといけうない。ん。即死んじゃったから。おういや、みんなそっち側にいると思わなくてさ、びっくりしたわ。なんでそんなに引いてんのと思って。いや、もう漁るとこないから、ないなーって。ね、庭園行きたいんだけど、一人で行くのもあれだしな。何も言われなかったらみんなそこにいると思ってたから。ちょっと下がるようも何もなかったからびっくりしたわ。え、なんでそんなに後ろにいるのって。いや、家の中いましたよ、俺は。近くの。あの真ん中はちょっとぐ、るぐるしてたよ。行かないんで俺は。あれいや、真ん中っていうよりもただ周り見てただけだから、そこをちょっと見て。そしたらすぐ上から撃たれたから、んと思って。なんで誰もいないんだっていう。こう上定番ですよ、来るの。うん、まあ、来るのは定番なんだけど、誰も上見てないんだっていう。まあ、見れないっすよね。定番っていうんだったら、多少気使ってくれて見てんのかなと思ってたから。だから俺来るのガン待ちしてましたもん、家の中で。だったらそれ言ってほしかったな。家の中でガン待ちするよって一言言えば、あ、じゃあ僕もちょっと引いてるわって。いや、みんなが引引くって言ってたから、俺家の中にじゃあいようかなと思って。引くって僕聞いてなかったんだけど。聞こえなかっ言ってましたよ、庭園行こうかな。だから。た。あ、それも聞こえてなかったかあーちゃんがなんか左側から回っていかないとダメだよね。何のことだろうと思ってたら、あ、そういうことなんだ。分かったけど。漁るとこがなかったからさ、細道入ってなんか住宅行くのもなんか危ないかな。庭園からかなと思って。でもみんなに合わせないといけないから、もう一回庭園行こうとして戻って、別行動になっちゃうといけないな。西海岸行きませんこの辺。そっちか。どこ漁るかじゃ。いや、それから自分遠く行きましょうか。大好きなんで遠く。アサリ厳しそうだなと思って、物資的に。
とりあえず選んでるは物資はとりあえず住関係は増えてる。回復はどうなんだ。町行きたいはずか？ 110% いやさくらさん的には。 120かな。 4人物資がちゃんと取れるとこ行きたい人、そういう風に教わってきたから。おうん。俺は仮想どこでもいいんで合わせるだけなんで。仮想あたりでもいいんだけど、パッパッパッパっじゃあミルタてすぐににしましょうか移動できる場所がいいなと思って。ここ車なかったら積んじゃうからさ。ほらじゃあミルタにしましょう。手前で降りよ届きますか？なるほど、そういう方にか。ね、あ、飛ぶか。届くかなと思う。多分2番あたりで車を取って競合を減らすって感じなんですよね。いるのかな。奥船狙いで。あれバイクだな、見つけた。あれと、お。だから見づらいね、これ。まあ、3人だから問題なかった。無理だな。じっくり朝ろ。浅いからね。いいかな、これ。あ、3人だ。手前から、あ、そっちか。さくらさんそこは去るんですか？うん。 OK。あさりながらそっちと合流する。よいしょ。で真ん中あさっちゃおう。まだメットないし、またベクター落ちてるし、ベクター嫌いだっつってんだろベクター使いにくいんだよ。トミーの方が使えるわ。マジっすか？うん、トミーの方が使いにくい安い。僕が刺さらんからきついかなと思って。まあ、初動ではでもいいかもしれないですね。いや、普通になんか AR なかったらずっとトミー持ってるけど。分岐もなんかね、弾変わってから使いにくくなっちゃって、使ってないっす。使ってない。から、足に。一番はビゾンなんだけど、ビゾン落ちてないから。雪以外落ちてなさすぎ絶る。対持ってたな。ね。 9ミリのあなんか時分泌使いで頑張ってたのに、弾かかってからもったいなくなっちゃった感じ。僕も使わなくなっちゃった。なんで変見わっちゃた目はかっこいいうんですか。んだけどな。見た目だけじゃ持てねえからな。見た目だけじゃ持てないって言うとあれだな。うん、ちょっと無理と思って。あれ形好きなんですよ。僕は結構形が好きなのはあれかな。ベリル。でも使えない。すごいブベレる。リル、ダメ。ダメ、ブレる。7ミリ銃は特に無理だな。結構厳しい。エケもなんか使わなくなってからブレてきちゃったし。接近戦で使えばってとこぐらいですかね。接近戦、かっこ目の前。そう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 。あこが遠くとちっちゃいから当てれん。
とりあえずパルクルが基地発動しないね。5ミリの弾だけ落ちてるっていう悲しいことやめて。ああ、上の方か。セバの。ちゃったか。やっぱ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 。あ、いるの？ミス来た。やっぱり気のせいじゃなかったんだ。いつ来たんだどの辺にいますこれ？ああ、見えた見えた。見えた見えた。あれか。この辺かな、家的に。そっちじゃないと、もうそっちから撃たれたら私だってこっちに回った時に撃たれてる。どこだ？いたよ。レストランの塀横。へい、ダウン。ナイス。ナイス。もう一人いるんじゃないですか、何これ。もう一人いるはず。ナイス。なんか音がしたぞ。ここ開いてんの？ここから来たのか。どこらへん？一人ダウンしてる。家の前、ダウン中それ。やっぱ詰めてきてる。そっち側にいるの？もう一人詰めてきてる。あ、下に入ったかも。ああ、下にいるわ。捨てるわ。さあ今ね、キピンあたり。もうちょっと前に出るはずだ。あいつら武士弱いよ。一人ショットガン。オッケー。ここにいる。一階にいるわ。詰めに行く？あぶね。まだダウン生きとるんか。ナイス、ありがとう。ダウンカットね。もう一人いるからね、そこ周辺。おい。ピンサツは。ここね、ここの家周辺ね。 3品？はい。で、2番ピンにいるの？あ、いたわ、アーク。2番ピンの一番こっち側の部屋ね。2階上がって、オッケー。あ、2番ピンだ、3番ピン。 3番品。おい OK。置いてる。あ、いたいた。カード。降りたよ。左側、こっち側。あ、こっち側。どこからは見えない。くそ。六角行った。ごめん。どっか入っちゃった。2階。 2階ね。目の前の家までちょっと詰めるわ。
見てる。切る。ナイス。ナイス。おお、終わりました。ナイスです。相手一発当たった。こいつかガチガチずっと言ってんの。これ。何かと思った。ずっとボソボソやってちゃった。今なんか火炎瓶みたいな炎見えたけど大丈夫？あ、自分がぶん投げた。最後、ポイって。当たってない？なんか物資が、弱い？物資弱い。 AR があればいいんだけど。 416あるよ、この人。2階の人。戻っちゃった。あ、ベクターいる？欲しい。ベクターのが欲しい。やった。あれだけついてない。なんだか、いろいろ。タクストタクストああ、はついてる。全然です。もう全然 OK。棒グリグッジョブですよ。全然 OK、全然 OK。コンペ見つからなかったから、とりあえずサブつけといたけど。じゃあ、スティアはいワンチ。やばいとこだね。よし、乗させてもらおうか。なんかあります待ってね。なんもないよ。よいしょ。パンチ？あー、上か。セバ。相当上だね。てか、3分の1海とかやめてほしいんだけど。これバイク乗れます？運転しまかった。はい。あ、なんかパンの音聞こ先行していただいて、じゃあ。敵がいる場所がわかるからね、これでね。うわ、死ぬわ。える。あ、それあんま吹かせないでよくは。左と一緒にどうしてる左にいるバッグが。あ、やっぱいるか。もうにしてもいいな。後ろなんかいるわ。後ろだね。いまーす。ベクター。あ、いまーす。止まった。いや、まだ来てるわ。撃たれた。 SIO でぶち抜こうって言ったんだ。ねえ、1個やっていい？あいつ死んだんじゃねえの死ねねえか。あっちが死にまーす。敵いるんすか？僕が死にます。後ろからね、来てるね。変わろうか交代巻いて。あれ交代ない。大食いもつかない。どこ行くの一回どっか入るその辺に。その辺に入んのこれ。これで。待て。一回回復しよう。ほい。ぶつかったらね、死ぬ可能性があるの2人いるから。ほい。いくよ。お幽霊になります。あそこ物資があったんだ。取られてるでしょ。取られてるのさすがに。あんなコロンとに。まあ取り行ってるわね。じゃあ、どこ行きますか？キピンでいい？オッケー。ピンでいいの？いいよ。なんもないけど。キピンああ。なんもないけどね。じゃあこっちにしますか。これいそうだけどね、これ。いやもつかね、多分ね、ガソリンが持たない。あそこの家いるわ。
痛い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 。相当バチクソ撃たれた。撃たれた。やめてよ、ガソリンほんとないんだから吹かさせないでよ。そこの左の家気をつけてくださいね。はい。ない。途中で死ぬかも、ガソリンが。あら、物資側も効果落ちてんだ。マジ。ガソリン切れたら3人仲良く走る集落やり合ってるわ今。あら、いや、ダメか。崖そうするともう、半分見だし。あ、ガソリン切れか。切れ。じゃあもう走るしかないな。走ります。小屋っすねあれ。小屋。いや家か。いや家だな。車が死んだ瞬間。まあ、しゃあないしゃあない。あ、そう、マシさん、24ですよね。うん。サプいる？お任せ。ほい。あ、交代だ。あ、お、そういえばスコープはマスター24なら。何倍ついてます？ 4倍っすね。あ、6使います？車。後ろから車。しゃがんどけばいいです。しゃがんどけばとりあえず。バイバイ。一番ピンいったなまたあいつら。ああ、またやり合うやつらが増えた。いや違うな。避けたな。弾が止まってるの見て。歌う方がいい爆破したっすよね。爆破した爆破した。車のやつは死亡。寄った車の一番ピンに入ってくるね。狩り殺そうぜ。一人走ってるわ。本当だ。あ、いて、いた。あ、後ろだ、後ろから撃たれてる。後ろから撃たれてる。バカ野郎。後ろから撃たれてる。1人3発ぐらいあったけど。痛い。後ろから撃たれた。挟まれたのこれめんどくせえな。あ、来るか。一人ぐるっと回って小屋に入った。右の小屋ね。ここ。いてこれ。力持たれたの名前だから。レンジ。回ってるだけ。してるな。小屋これのとこも置く。うわパンさせられた。痛いね。小屋2発当て。ロックスコアできますよ。レンジいるって言った。多分、わかんない。音がしただけだから。レンジの奥で走ってるやついるね。レンジに向かって走ってるやつが。ああ、把握。あれから撃たれるとめんどくさいね、また。この道具いい方向にもスモーク焚いてるな。あ、その上でも走ってるわ。これ下と上挟まれるとめんどくさいんですよね。
30方向のうわ怖え。うん、多分ここ入ってったやつらかな。こっちに撃ってきたのは。うんバイクパンクさせられたのはちょっとめんどくさいな。 300方向車。多分キピンのやつらかな。あ、結構遠くから来てる。上でやり合ってくれんかな。出る。上のやつらと。うん、やり合ってくれればいいけど。止まらな撃たんさそうだかったな。な。撃たんかった。素通りしちゃったか。上健在だもんね。あー。稜線向こうに行っちゃった。これと、30方向 NE 方面に向かって行ってるね。あっち見えなくなったんで任せます。グレーアンチ決まるけど。ああ、まだまだまだいいね。問題は N のや上がね、一番めんどくさいな。何にもないな。 N 次での外れるんだよな。 N のやつら HP の方のやつらかな。車バイクっぽいのに乗ってどっか行ったけど、さっきの小屋のやつ何してんだろう。あー時を待ってるかまた車だ。とっちゃここレンジのさ上がやり始めたら冷たいね。うん。レンジのいいんじゃないおいいぞいいぞ、止まれ止まれ。入り口お止まった。2人かな。まだいるの。 2人小屋んところ。行った3番の。 3番のやり合ってる。あ、手出さずに待つか。オッケー。逃げた。裏もなんかあ、こっちだよ。嘘でしょ。いいよ。1人ダウン。それおわ撃たれた。いやーマジか。後ろカバーできんか。これ無理だな。な。 1人ダウン持ってきてるから今のうちに殺してほしいな。 75方向走ってるわ。やば。あれか。ごめん。あと一人、それだけ。みんなでそれは移動したかったな。それ終わり。ナイス。めっちゃうま。噛み合わねえなー。お撃ってき上からめっちゃた怒。ってくるよ。めっちゃ危ないことするね。この辺か。撃ちすぎだよ君たち。詰めるよ。はい。よし
詰めて詰めて詰めて。はい。回復後です打ち合いが終わったらやばいから。あ、終わっちゃったかな。あもう終わってると思う。うん、ちょっと詰めるのが間に合わなかった。ちょっと入れてみた。痛い。そこなんもないかな。おー。あと一人じゃないか。木の根元いや、二人。あ、二人いるうん。一人他から倒すじゃん。こいつだけじゃないちゃうか。すまんそう。いやこれきちいな。余ってくんな。カマチョかよ。いや大きいあと3つしかないんだよな。しかも僕一個もなかったからな。とは言っても結構きついね。無理間。に合わない。あー、ナイスファイトです。こいつら間に合ってるし、しかも。後ろが落ちたやつマジかうぜえ。いやカマチョされたから死んだな。ーじゃあちょっと自分は5時なんでこの辺で落ちまするよ。お疲れあ、様です。うんいいよ。寝まする。明日も出ます。おやすみなさーい。はいおやすみなさいおやすみなさい。おやすみなさい。でさっき落としとこうか。よし、じゃあ放送も終わります。ご視聴ありがとうございました。